ちも私したらなんていうのね
になる。じゃあ、お母ちゃん。なんか髪質が変わるんですよね。切ったらね。イタールさん、最後でもやってるけど、オリジナルの日本酒作ろうみたいな。ある日出るか出へんか。まず宿毛矯正当てて、芸人とかじゃないとしないですね。